こんにちは。今回はペッパーボックスリサウチェクスリボルバーのエアガンを作っていきます。これはハンマーです。これハフレーム。この棒はバネの役目をします。それでは早速作っていきます。ではペンリ、じゃなくて外します。組み立てました。シリンダーです。弾が入るか確かめます。入りました。トリガーは、切り先のところを切りすぎてしまったので、もう一回造形し直します。あとついでにグリップとこの、ロッドもつけました。できましたのでペリペ、じゃなくて剥がして組み立てます。まあ色々あったのですが、次回はショートでなくて普通の動画でしますのでぜひチャンネル登録をしてお待ちください。